ね、先ほど出番が終わってかっこいいよねイケメンでね、うん、最初のゆうくんもね姿勢高くってね、ね、いぶきどこにいんのダメだよこんなイケメンばっか揃えちゃ、もうもっと豚ゴリラみたいなのいなかったのもう一人ねえ、これ3人目本当にこのおっさん誰やねんって感じみたいになってるけど、いやかっこいいよね、でもねもう背も高いし歌もうまいしねえ声もいいしねえ、自分が言われてたこと全部言ってみた、ね、皆さんぜひ参加型で一緒に声出して、うん、大丈夫かなあのごめんね、あの強制参加だからね、あのね、じゃあのちょっと練習してみるか、軽くちょっと弾いてみよう、ね、日本の未来は嘘でしょ、ちょっとえそこら辺はもう強制だからね、やってる人ね、これあのやってくないと尺どんどん伸びちゃうからねあー、はい、もう一回ね、してほらここで皆さん参加しないとあのチケットで2500円の元は取れないんだからねここでそうやっぱね一体化してもらわないとやっぱりねじゃあもう一回やってそのまま曲入りますんで、はいはい、これで皆さん、次で最後の曲になってしまうんですけども、あこれもう何回でも同じだね、もう次行こうか次、最後の曲はシャランキューのまた曲をカバーさせていただくんですけども、まあシャランキューね、まあ、有名な曲、先ほどのシングルベッドとか、あと一番売れたのがずるい女って曲 であとは状況物語とかね、大丈夫、若い人ポカンとしてるけど、あ後ろの方うなずいてらっしゃいますけども、まあ、であの今こうライブあのさっきレオ君も3年ぶりにライブ活動って、まあ、ほら音楽業界もこのコロナ禍で大ダメージを受けて、まあ、そんな中でもねあの一生懸命我慢してコツコツとやって、まあ、努力が報われるなんてねこの顔でそんな綺麗なこと言う場合じゃないんだけども
まあでも本当、まあ努力と、ね、大前提として、あとやっぱね、運のタイミングとかね、運の良さっていうのもやっぱ人生とか世の中にはつきものでして、先ほど言ったシャランキューの有名な曲、実はオリコンチャートで一度も1位を取ってないんですよ。ね、一番売れたずるい女、150万枚ぐらいかな、でも最高が2位で、でシングルベッドも後から売れて、一応ミリオンセラーなのに最高が9位っていうね、うん、でそれなのに、この後歌う涙の影っていうシャランキューが唯一一周だけ1位を取ったことがある曲が、これね、ほんとシングルベッドの半分も売れてない。でもたまたまその週に競合、ミスチルさんとかね、ビーズさんとかがいなかったっていうのもあるんだけども、だからこういう、なんていうのかな、タイミングとかね、運っていうのもあるんで、まあ、一生懸命頑張ってね、うまくいかないってこともあると思うし、ね、また逆に、なんであの人ばっかりあんな思いって、やっぱね、バイオリズムってあると思うのね。でそれに、まあ、無理に抗ったりしないで、たまには成り行き任せ、ね、人生任せっていうのも悪くないんじゃないかっていう、なんかこのコロナ禍、真剣に聞いてね、みんなね。そうそうそう、たまにはね、真面目なことも言うんで、10回に1回ぐらいはね。そんな感じなんで、シャランキューが唯一1位を取った涙の影という曲を、で最後になります。ちょっと水飲ませてね。